皆さんこんにちは、ドッカーズ埼玉店の小田原です。今日は、新型ハンターカブの変更点をちょっと紹介しようかなと思います。実際に僕の方でも新、ハンターカブは乗ってるので自分のバイクと、比べてみて何か変わったところがないかちょっと探してみました。というのでちょっと紹介していきたいと思います。はい、皆さんこんにちは、ドッカーズ埼玉店の小田原です。今日は、新型ハンターカブの、前の旧、CT120 ハンターカブの変更点をちょっと紹介しようかなと思います。実際に僕の方でも新、ハンターカブは乗ってるので自分のバイクと、比べてみて何か変わったところがないかちょっと探してみました。というのでちょっと紹介していきたいと思います。まず一つが、大きなところで言ったらエンジンが、よりパワーアップしたエンジンに変わりましたね。でその次、フロントのフレームっていうのが真ん中に補強が入りましたので、より強度が上がったんじゃないかなと思います。でその次にですね、リアキャリアっていうのが、新しく今回、ハンターカブの、純正オプションパーツですねのサイドボックスをつけるための、ボルトの穴っていうのが、リアキャリアに溶接されました。そこが変更点というのと、ちょっと細かいことになっていくんですが、キックペダルの、キック部分のこの、ゴム部分ですね、ゴム部分が追加されています。これ前のハンターカブにはついてなかったですね。はい、っていうのと、リアサスペンションっていうのが、フリーロード調整追加されています。この辺のサスペンションは純正でついているので、その辺が追加点かな。本当にもっと細かくいけばですね、シートの鍵開けた時にですね、ここにゴムのブッシュが追加されています。でこれ何なんでこれが追加されたのかなってちょっと個人的に思うんですけれど、キーを回した時に旧型のハンターカブだと回しながら開けてたと思うんですよね。多分乗られてる方すごくわかると思うんですけれど、ただこれがキーを回して片手で開くようになりました。これすごいでかいです、ものすごく。これはちょっとブラケットごと多分交換になっちゃうと思うんでどうかなと思うんですけど、ここすごい大きいなと思いましたですね。はい、じゃあ次に、サイドスタンドですね。この部分前の、ハンターカブ乗られてる方は分かると思うんですけど、強化ブラケットだとか、その他のサイドスタンドを強化するカスタムパーツって多分あったと思うんですけど、そこが、新型になってからプレートが大きくなったんですね。見比べてもらうと分かると思うんですけど、プレート自体の面積が増えて、より強度が上がったんじゃないかなっていう感じです。ここがちょっと最後の、変更点かなっていう感じですね。こういったところをいくつか紹介してきましたけど、もしかしたらまだまだあるかもしれません。ですが、今見た感じでいけば僕がちょっと見つけたところ変更点かなと思います。もしそういったところここが変わったんじゃないかなっていうのがもしございましたらぜひ教えてください。以上今回ハンターカブ新型ハンターカブの、変更点のご紹介でした。 MFD の最新情報はTwitter、Instagram、Facebook をチェックしてください。チャンネル登録、高評価、よろしくお願いします。バイバーイ。